クウマよ、次なる試練だが、ケイのそれを突き崩すのに適したものを思い出したよ。ケイの今を知れば、手を差し伸べずにはいられぬ少年をね。私の望みはわかるな。ケイの手で彼を壊せ、自ら救いを断ち切るのだ。それを守備よく果たせたならば、ケイは晴れて人とも呼べぬ不足となるだろう。さあ、新生前田軍の出陣だ。行くぞ、マス。刑事、腹を決めろよ。それ、風が吹くぞ。早く襟元を押さえたまえ。悪い、暦をつけ間違えちゃって。刑事、まったく、それがしが大将の何たる顔。あんた、物騒なもん持ってるね。もし、松姉ちゃん、お説教は後ほどってことで。松永、久秀、夢じゃねえよな。本当にお前なんだよな。ごきげんよう、少年。相も変わらず挨拶を知らぬようだな。残念だ。一度引け、刑事。冷静になるんだ。それがしか後を任せたのはそんなお前じゃない。さて、刑事、ここは任せて本隊を呼びに行け。トシ、でも。しっかりなさい。あなたは前田軍の大将なのですよ。分かった、任せたよ。可能な限りむごたらしくだ。いいなって、クウマ。ジギと言われれば返す言葉もないが、人を操り楽しむこここそ命の醍醐味ではないかね。なんと罪深き物言いよ。その方はあなたの持ち物などではありません。いや、私の収集品だな。君は何を言っているのかね。くそ、待ってろよみんな。約束は守るぜ。あとは俺を信じて引いてくれ。大丈夫だ。皆を導く者はいたずらに心を乱してはなりませんよ。起きてくれよ。今は無くなって叱ってくれよ。また人の道をいじくろうとしてるのか。秀吉にあったみてえにその人の道を狂わせる気か。なぜお前、兵の太刀の手入れくらいはするだろう。手にした道具を磨くのは至極当然の話だと思う。それがしは、お前が嫌いだ。何よりも、お前の楽しむ顔が。敵意を受けても、ケイには興味が湧かず申し訳ない。家を宝にする者など、ありふれていてね。まあ、地味と言われれば返す言葉もないが、人を操り楽しむことこそ命の醍醐味ではないかね。待つ、刑事。死んでも守る、守る。
ぞ。ゾジ、俺のためにこんなになるまで。くそ、秘蔵の書を目にできたのだ。命からでき諦めたもん。遅れて現れといて大将だ。くそ、俺ってやつはよ、随分と好き勝手にやってくれたじゃねえか。一歩一歩に命を感じる。これが国を背負う重みなんだよな。トシ、マツ姉ちゃん、行くぜ。みんな、前田軍東大将前田刑事マカリトール。急げ急げ、俺真の象なんて口から出ちまえ。松永、この人に一体何をさせようってんだ。ぜひ打ち合わせてみたい相手がいてね。その際、人間味などという重りは役立ちそうもないのだよ。風魔さん、北条のじいちゃんのこと忘れちまったわけじゃないんだろ。さあ、俺のこの手を取ってくれ。落としがいのある腕が出たぞ。なすべきはただ一つだ。迷うことはない。敵を撃ち、生きて帰れ。命じることはそれだけよ。武士ゆえに敵を引き裂かれるのだ。悪い夢だ。今が攻め時でございましょう。いざ。さて、構えられよ。いざ我が家臣の仇へ。では先へ行かせてもらおうか。眺めるたしなみなど持ち合わせてはいないのでね。定番だ、主人か。お前も無敵。軽ならば彼を救いたがると思ったよ。理解したくない少年。それは人を物扱いできる者の末路だ。火の音、死の音、いささか飽きたな。耳にしたいものだ、私を変えるほどの音色を。
才の帝、かしなき己を持つ者よ。おお、久秀、その男を連れてきたということは、ついに来たるべき日が来たのだな。ひどく待たせてしまってすまないな。だが、それだけの価値はあるひとときと保証しよう。世にもその方にとってもな。ああ、もう待ちきれぬ。早くその男をよこしてくれ。無論、いいとも。さあ行け、風魔。帝と共に奏でたまえ。無血の妙、不足の美、その二つが響き合うとき、いくつの心が生まれいずる。今日はザビー曜日。やったな、おうちに帰りたいな。物に鉄槌を加えるデメを。ここ緊張と回転で目が回っちゃうな。戦で爆笑は面白かしそうじゃ。大当たりは多いよ。入信するまで返しませんよ。その佇まい、手前も全力の初手を持って。この盤上に老いの次元が見えそうじゃ。おまはん、ちょいと手伝ってくれんね。皆まで言うまいが、たやすく明け渡してはつまらぬぞ。ははー、ラボテキボトメ、控えよ。ここをどこと思ってる。険しい面持ちだな。私の所望が許せないか。望みのためだけに一匹の鬼は作れた。閻魔の仕業中にはじーとやりすぎねえ。あいにくだが、ケイと違いこうでもすれば満たされなくてね。目が覚めるようなよか立ち合いを。勝ったぞ。一歩前進といったところだな、友よ。その調子だ。どうだね、帝よ。私の勝は見事だな。速い、うまい、そして強い。
行きなさい宗師、ここで帝に恩を売り、あわよくば信者にするのです。よいでございます。相変わらずむちゃくちゃ言うなこの人。男女をこちら手のない方へというわけだ。すまないね。あんたには奪わせねえよ、この忠誠心だけは。世の友に礼を失することのなきように。よい。無量無量。何も喋ってくれない。きっとわしみたいにいろいろ考えてるんだろうな。共有にはおたしなみたまえ。私はもっとしとやかなる根に興じたいのだ。知らなかったのかね、砂人は物の不よりも上なのだよ。さすがはその方が育てた男だ、風魔の太郎。これはたまらないな。それはすでに風魔ではないよ。彼の名称は不足の美だ。覚えておいてくれたまえ。足利公、どうか手前の戦働き、ひいては大友の力、何卒ご承諾くださりませ。絶対うさんくさいって思われてるだろうから、せめてわしが名誉挽回しないと。足利公の城を枕にしぬ末代までの誉れとなろう。友よ、感謝する。よくぞ我が神に輝ける生を与えてくれた。恐れ多い物言いだが、義輝様は今縁におられるのだ。完全なる器よ、刑の底には何がある。賢き友よ、それを見せてくれるのだろう。ま
さか余が機会を与えられる側に回ろうとは。楽しいな、不足よ。おかしいな。なぜこの胸に何一つとして響いてこない。ありて焦りち空虚の僧よ、合わせ定めの旋盤を。など無粋というものだぞ。このような気をもたらしてくれた霊だ。さあ、いかようにです。楽しんでもらえているかな、友よ。そうだな、ここでも少し趣向を凝らしてみようか。詫び式野立てに興じるとしようか、三河よ。そういえば今の不足にも似た男とどこかで会った気がするな。風情風情、陶器かけらの奥に眠りし誕生かよ。ケイトの開口は別の檻にでも果たすとしよう。なかなかに面白い立ち合いだったぞ、友よ。喜んでもらえたかね。それは何よりだ。しかし、いささか木山を誤ったやもしれないな。ん？刑のすべてを響かせる映し出せるのは彼ではなかったということだ。そう、ちょうどもう一人心当たりを思い出したよ。ほう、ではああ、今しばらくのお預けだ。乱世を受けたまわろう。